快啲訂閱啦！登録してね。好啦 ，lunch time this。lunch time。每一次嚟到大山嘅區域咧，都會經過呢一座嘅 Information Centre 啦。咁以前都有介紹過星空嘅體驗團咧、影相團咧，都話喺呢度集合嘅。咁但係今次咧，我就嚟食 lunch 㗎。如果我同大家講呢度提供嘅食品唔係牛唔係雞，而係野味，大家會唔會好驚訝啊？等等，原來野味料理嘅起源係有段古㗎。野生動物なんですけども、イノシシや鹿、それからノウサギやキジなどの鳥を含んでいます。イノシシはですね、特にこの辺では農作物を荒らしてしまうということで、狩猟をやっている方々が捕獲するといいますか、殺してしまうんですけれども、そのまま殺しっぱなしではなくて大事な命をいただくということで、ジビエを使った料理をお出ししております。いただきます。いただきます。我呢個咧就係シェフ特製プルドボアライスです。こっちはスペシャルマウンテンバーガー。好大個啊，超大塊！其實現時喺日本，野味料理已經開始變得普遍。始終日本有狩獵文化，當然就唔係人人都可以狩獵啦，要考執照先得㗎。美味しいですね。美味しい。ボリュームがやばい。味はどうですか？私のは香港の青蘭と言ってますよ。青蘭。牛腩。青腩。啲絲絲咁咧，就好似牛腩咧，即係拆開佢之後嗰種嘅纖維，我覺得。牛じゃない。でしょ？みたいな。私も牛と言ったよ。言ったの？全然臭みないし。ないですね。美味しいね。ジビエって言われなきゃわかんないね。佢係真係咧使用咗100%都係野豬嘅肉去整嘅。但係咧真係好神奇喎，野豬肉都係竟然會有牛味啊！そうだね。豚の顔だもん。顔。命に感謝します。美食唔好俾佢停啊！今集肉食獸系列嚟到牛嘅環節，帶大家去食一種特色拉麵。今次呢個鳥取美食團呢個宗旨就係唔好食唔介紹俾大家。咁我嚟到鳥取嘅中西部啦，即係米子市啦。呢度有款名物一定要試嘅，就係牛骨拉麵啊！牛骨拉麵未聽過咩？跟我嚟啦！喺日本食拉麵，一般唔係魚介、豚骨就係雞骨啦。牛骨嘅比例可能佔極少。牛骨拉麵最初喺鳥取縣西部誕生嘅，後嚟廣傳至縣嘅中部，成為咗鳥取縣必試美食之一。一入店門就聞到獨特嘅牛香彌漫整間鋪頭啦。ラーメンの特徴は何ですか？牛骨の旨味を生かしたラーメンです。牛骨1本ですよ、100% で。鶏と豚の骨で作ったスープよりちょっと甘みがね、あるんで、うちのラーメンちょっとね、塩分高めのラーメンなんですけど、ちょっとパンチを効かしたラーメンで、はい。講咗咁耐，大家係咪好想知道係咩味呢？立即試食。バターの味がしますね。香りもバター。なんか濃厚な感じですね。如果係對比起豚骨或者係雞骨湯相比起嚟，呢個咧湯係比較濃厚同埋軟滑啲嘅，但係咧佢又唔會太濃味，話太過誇張喎。我覺得佢個鹹度係啱啱好，佢落一啲鹹鹽落去調味嘅。同埋咧呢一間嘅八丁位嘅麵屋咧真係好抵食，我覺得佢係最平嗰碗呢碗嘅拉麵咧係690 yen 咋，呢個價錢喺東京真係好少可以見到。咁同埋我嗌咗呢個咧就有個嗌咗個 set 嘅叉燒加 mayonnaise 喺上面嘅飯咯，咁而佢個咧就係炒飯嚟嘅，咁加埋都1000 yen 到啫嘛，叉燒。叉燒って豚だっけ？もちろん。牛と豚両方いる。
講咗咁多關於牛，點可以漏咗好多人中意食嘅和牛加燒肉呢？所以接下嚟帶大家去尋找美味嘅鳥取和牛。今次嚟到呢間家庭式經營嘅溫馨小店，又經濟實惠又好食，老闆仲好親切添啊！鳥取和牛嗰度出名嘅啦，而且我哋之前都有介紹過唔少嘅品種嘅，但係今次呢一種我都未食過，叫做萬葉牛啊！咁今日啱店主喺度就請教一下佢呢種牛嘅特徵係乜嘢啦？最初にびっくりしたのは油の質がいい。油だけ食べたらバターのような香りと味がします。うまみと甘みがしっかりしてるから。産地はどこでしょうか？鳥取県の川原。10年前ぐらいに初めて会って、もうお肉はこれしか使えないなと。わー、でかいですね、和牛タン。これ。結構大きいですね。もう本当貴重。まあ1頭に1本しかないから、お店もたくさんあるから、もうみんな取り上げて。牛舎にとっても涼しい風が入るから牛は負担がないですよね。ストレスが少ないからそういうところで育ってる牛すごいなと思う。もう塩とかお水もそうだけど、そこにあるんだけど大山の伏流水。自ら。はいはい、取りに行くんです。市場。これお尻。お尻。これで10年近く前か7年前か鳥取県でファン投票があってその時に優勝した商品がこのいちごのサイクル。先ほど玄関のところに、番号がありまして、番号、はい、それは何の意味の牛の番号、こういう番号が。そうですね。これが個体式番号っていう。どこで生まれて、お父さんお母さんはこういう人でこういう牛でっていうのを全部登録されてるんです。昔悪い人がたくさんいて、和牛じゃないものを和牛って言ったり出したりなんかしたことがあったから、もうちゃんと和牛は和牛で分かるようにしようって言ってこういう番号が。やはり番号ついてるのはじゃあまた安心感ですね。わかりました。先ほども中を見せてくれていただいて、調味料までもこだわりがあってすごいなと思います。ありがとうございます。ちなみにこの店を経営するのは何年前からですかね？2人が結婚する前からあったんだけど、2人結婚して40年以上になるから、店としてはもう50年以上経ってるかな。こちらの夫婦ですが、一緒に経営の時はやはり喧嘩するかもしれないですけど、なんかコツがありますか？いやいや、ないでしょ。喧嘩しないですか？いやいや、喧嘩はあるでしょうけど今は最近はね、古いとね深入りはしない。長くなると嫌なとこもいっぱいあるから、そういう子は見ない。勉強になりました。そう。いただきます。いただきます。呢個面前有兩盤牛，呢一盤咧就係牛舌嚟嘅，咁呢一個咧就係熱翅包，靚喎，雪花紋好靚喎。哇！ね、厚みあるね。即係有時咧，鋪頭切牛舌嘅時候，通常可能會切好薄片啦，厚切嘅片咧就唔係成日都見到。咁呢度咧，佢就做法就係切得厚身啲。哦，誒嗰啲岩鹽啦，同埋佢有嗰啲黑椒咧，已經好好味啦。都好腍喎，すごく柔らかい。本当にバターのような。有。レモンかけるとさっぱりして。食埋呢個一包先。私の抱き具合がいいですね。ちょうど真ん中がこっちの。好腍喎，好入口呢個用咯。食完呢兩碟之後咧，即刻就好想再試下唔同嘅部位啊！第二個環節咧就係食呢個ロース同埋下拉咪嘅部位啦，真係好靚嗰啲雪花。每次燒肉都覺得燒肉時發出嘅聲音、散發出嘅香味、肉嘅顏色同紋理全方位，五官都喺度享受緊啊！咁ロース咧就比較多啲油份嘅，咁我已經預想到佢應該係比頭先嗰啲更加入口即溶嘅。
真係好腍，佢係真係有種香味散發出嚟嘅喎。食過都有唔少品種嘅和牛啦，但係呢一種嘅話真係嗰種有一種香味啊，薯片嘅香味啊。試埋下拉麵先。我覺得下拉麵點解中意食咧？因為佢種牛味真係好結實啦，好紮實啦。どっちも好きでしょ？どっちも。仲有一款叫炸卜糖，中文係上等堅肉，油脂更加豐富，中意肥美嫩滑嘅朋友必試啊！當然食還食，大家都要注重健康啊，食多啲蔬菜啦。食咗咁好味嘅一餐，另外對鳥取和牛又多咗認識，大家都記住萬葉牛呢個名啦。當然仲要多謝牛牛、畜牧者同燒肉店三方一齊努力，先至能夠將美食送到餐桌上面啦。はい、ありがとうございます。お元気で。バイバイ。ありがとうございます。またね。またね。